作らせていただきます。お越しいただいてありがとうございます。今日の、テーマとしてちょっといつもと、違ってて、歴史家という仕事を題にしましたが、歴史をすることにあたってどういうものなのかについてちょっと考察していきたいと思います。私自身大学の方で歴史学を勉強している中に、そして社会上にも、歴史学というものはかなり大事な役割を持つ限り、やはり歴史学というものは歴史を、志すということはどういう意味なのかについて、どういう仕事なのかについてちょっと考察していきたいと思います。そしてそれを機に、学問自体、学問するということは、何であるかについても、ちょっと、検討していきたいと思います。お配りした、テキストとして、一応、今日の、講演のテキストと合わせて、もうすでに以前にお配りしたものだと思いますけれども、いろいろその一元論、多元論をめぐるちょっとした、ノートも配布しました。で、最初、古典的な、いわゆるその知識に、有名な、言葉があります。アリストテレスの、言葉なのですが、今も昔も人々は、教義によって哲学することを始めたという、非常に古典的な言葉だと思いますが、やはり、まずそういったような、知識、歴史だけではなくて、いろんな、学問によって、そうなってはいますけれども、いわゆるその何か、見て、歴史なら過去を見て、驚き、知りたくなることをきっかけに学問を始めることは多いのではないでしょうか。で、それと関連して、今日、ご紹介する中に、いくつかの、フランスの歴史学科、歴史、学の先生のちょっとした考察をに沿ってご紹介していきたいと思います。その一人は、マルという先生がおりまして、も今はもう特になくなられたんですけれども、戦前活躍して戦後の60年代まで続いて、古代の専門家であって、でかなり広い、いわゆるその狭い、時代、狭い、専門だけじゃなくて、やはり哲学、考古学、いろんな分野にわたって博識の持ち主であった人です。で、彼はちょっと歴史、学者としてちょっと変わって、いわゆるその意外な、書物を、書いてて、いわゆるその、当時、それはつまり70年前の、歴史学会の状況を見て、このままだと、っていうかそのより良い、歴史家の仕事をするためにやはりちょっと、自分の経験に照らしていくつかのものを残したいということで、いわゆるその歴史学における知識についてというような書物を、書きました。そしてその書物は今でもかなり楽器的であって、私も、大学1年生の時にそれを、読むように推奨されて、先生によって、で読んでかなり印象に残りました、その時。で、その一句が、あります。行為という表現はここで足りないだろう
歴史家は研究していることを本当に理解したいと思うのなら、歴史家とその対象の物事の間に友好関係が結ばれない限り何ともならないというのも聖アウグスティヌスが嫌いな言い回しで言ったように、友情を抜きにして人を本当に知ることはできないからである。今は初めの言葉なんですけれども、まずアリストテレスとちょっと相まって、何か驚いて、驚嘆を覚えて、したくなって調べ出すと思いますけれども、本来、普通だったら。で、マフウジの言ってることは、さらに言うと、研究している、あるいは見てる、検討している対象ですね。歴史なら過去の人物とか、ある時代とか、何でもいいんですけど、それに対してある友情関係を結びつけるといったらちょっと挑発的な言葉かもしれませんけど、いわゆる研究している対象に対して好意的な気持ちで接触していかないと、なんかちょっと変な知識になっていくっていうか、いわゆる対象を、ある意味で愛しているからこそ、そのものを理解する励みになって、で客観的にも、見ることができるようになります。なぜかというと、最初古代ギリシャで始まった歴史学、それから長い、キリスト教会、キリシタン会というか、キリスト教文献の西洋において育まれた歴史学というものは、やはり、イエス・キリストの愛徳というようなところも、あったと思いますけど、つまり、客観的に相手を見るために、まずその相手を愛しなければ、正しい態度で接触することは難しくなるという、つまり、例えば父は子供に対して、子供を愛しているから、客観的に自分の子供を見なければならないことになってて、そして本当に立派な人になるために、辛いとしても時々正して良い模範を示して、あるいは自分の子供のやっぱり欠点こそ客観的に見なければ、やはりあと、悪い教育を与えるから、本当にその相手を愛するのなら、逆にその欠点、あまり見たくない側面を見ることが励みになるでしょう。あともう一つ、カトリック的なところで言うと、やはり、イエス・キリストは、カトリック信仰からすると、誠の人であると同時に誠の天主であるのですけれども、で、誠の天主である、にもかかわらず、それほど、ある意味で、侮辱的な肉体を、とってまで自分を非常に下げられて、それはやはり罪人である人々を救うために十字架に登ってまで犠牲してされたということという信仰になりますけれども、でそれに倣って、過去の人を見たら、過去のものを見たら、もちろん、自分も罪人であることとして、過去の、自分よりも偉い、いろんな意味で、非常に偉い人々があったことを知って、で、同じ人々であるとしても、やはりその過去の
ある意味で悪人ですら、同感同情できるわけですね。あともう一つ、反省という精神もあるかもしれません。常にカトリック人となら毎日なんですけれども、寝る前に反省して一日を振り返ってどういったような罪を犯したか、客観的に見ていくように努力しながら、改善していくように、そういうところです。まだまだ、すみません、本題に入る、までにちょっと時間がかかりましたけれども、さて、そういったような前置きをしたかったと思います。さて、次、ちょっと2ページに移っていただいて、問題の主題のところにちょっとだけ触れたいと思います。まず学問の問題、というか科学の問題ですね。日本においても西洋においても、現在の歴史学という枠組みは、19世紀の主に19世紀の産物であって、つまり近代的な学問となっています。で、日本では、ご存知のように明治時代の時に、他の学問と、多くの学問と、近代西洋から導入されて、で、意外とそれを見ていくと、10世紀らしい西洋の、楽譜の色が非常に濃厚であると、見ています。資料主義、実証主義、そしてあと時代が下るとマルクス主義などの色が濃厚になってて、あるいはそれぞれの学問において19世紀にかなり流行った学と、19世紀だけじゃなくて最近の、いくつかのあちこち存在している、流行っている学と取り入れて、それに沿うままのものが、少なくない、かなという気がしています。それは、意図してやっぱり学問から科学という、学問、最近流行っている言葉として科学だと思います。いろんな意味で。で、歴史学も科学として位置づける、傾向が強くて、つまり歴史学というものは、人文科学の一つとして、もうある意味で自然科学のように、できるか、自然科学と同じような方法でできるか、というような印象を与えるところが、少なくないというかなくはないと思います。で、そこなんですけれども、やはり、歴史学というものは自然科学と違って、いわゆる再現できる実験というようなものは存在しないわけです。それは当たり前といったら当たり前なんですけど、でも忘れがちなので、もう一度、こだわっておくことが大事かなと思います。つまり、自然科学だといろんな実験を、して、そしてその実験を見ていくと、いくつかの法則を、仮説して、そして法則を試みて、そして、実験で確認できる限りその法則は正しいとしているわけですね、自然科学だと。しかしながらやはり歴史学はそういったような実験というものはないわけです。またいわゆる抽象的あるいは普遍的な、自然科学のような法則もないわけです。いわゆる自然科学といったような目で、歴史学をやっていくと、やはりマルクス主義的あるいはそういったような、イデオロギーに、なりがちなる傾向があると見ています。なぜかというと
結局そういったような自然科学的な方法を使うために人々といった存在、つまり非常に複雑な存在を一元化する傾向があって、例えば、マルクス主義だったらもう全て労働者経済関係でだけ見て、それであとその非常に狭い、ところで物事を見ていって、なんとか、自然科学のように見えてくるんですけれども、必ずしも、学問として成り立つわけでもないわけです。あともう一つ、やはりそれも、もちろんその自然な傾向なんですけれども、学問を始めるときにある意味でその完璧な、成果が、成し遂げられるかのように、というような雰囲気があるというか、その網羅的に全ての資料を読み尽くして、そしてもう、できる限り全てを知り尽くして、そして何かの結論を出せるような、でも結局、現実問題としてそれは無理であって、どうせ、それぞれの人々は数時間、非常にわずかな、時間だけが与えられて、もしも、全ての時間をあるテーマのために尽くせたとしても、歴史の出来事を明らかにやり続けたとしても、やはりキリがないというか、そういったような目的が明らかにならないのならば、もうちょっと無意味な、学問になる恐れがあると思います。つまり、専門家の問題ですけど、専門家はとてもいいことなんですけども、同時に、危険なところもあって、いろいろその、何をやっているかのことについて考えないようにするような恐れがあって、で、その分、意義というか、なぜやっているかについてちょっと曖昧になる恐れもあります。それは大昔の人々は現代ほどの技術あるいは方法はなかったと思われますけれども、意外とそういったような目的などを明らかにしてたので、そういったような限られた状況の下に意外と非常に何て言えばいいかな、その深い考察ができたり比較的にできたんじゃないかと思います。必ずしも技術方法などにおいて進歩したことは間違いないんですけれども、成果あるいはその結果としてそうとは限らない部分もあるかもしれません。さて、ちょっと、歴史学、今日のこの話の中にちょっと一部だけをちょっと紹介しますので、まずその歴史学という、学問の起源は、ご存知のように古代ギリシャのヘロドトスに由来していると、一般的に言われています。で、ギリシャ語で、ヒストリアとなっていますけれども、調査、捜査という意味です。そこはやっぱり、歴史学の出発点だと思います。まずはやはり歴史学というものは調査、捜査であって、その過去について何を対象にするかというと、過去の出来事に関して、調べて、捜査して、そして残して、いわゆるその自分のためにも、あるいはその将来、子孫のためとか、いわゆるその現代が必要としている教訓を残してて、あと自分がどこから来ているかことについても伝えていくために、歴史だとヘロドトスが言ってたわけですね。つまり方法を決めて捜査する、
捜査することに限ってやっぱり裁判所のようなところがあって全く同じようなやり方ですね、記者あるいは、警察官が歴史家の方法と近いものを使っています。もちろん対象は資料などではないんですし、資料とは限らないかもしれませんけれども、事実を明らかにするために調べて、そしてそれらの事実が明らかになったら、ある程度、信憑性が高くなったときに、それぞれの事実の間に因果関係をつけるわけですね。まずその例えば、何かの例えば殺人があった場合、まず何があったかを明らかにして、どこで殺されたか、どういったような道具を持って殺されたか、いつ殺されたか、殺された人は誰なのか、そして殺した人は誰なのか、そしてあとなぜ殺されたか。で、少しずつその事実が明らかになって、そしてその後それぞれの事実の間に因果関係を結びつけていくのは警察官の仕事なんですけど、ある意味で歴史家の仕事は過去を見て、まずその史実、出来事を明らかにして、資料を通じて主に。で、そういったような過去の人物、事実などの間に因果関係をつけていくことは仕事です。で、もちろん一番難しいのはその因果関係をつけることですね。史実を明らかにするのも難しいことなんですけれども、でもある程度、ある意味で今の歴史学はその必要であるこの出来事を明らかにするということはやっています。よくその非常に、高等な方法と、ある意味でいろいろその学問でそういったような過去の出来事がを明らかにすることは非常に上手なんですけれども、現代の歴史学というものは。しかしながら、その因果関係を作ることを非常に忌まわしいことと一般的にされています。いろいろその、何のために検討するか、そしてどこまで検討するか、そして因果関係を結びつけることにおいて、必ずしも歴史家の仕事ではないというような、時々印象があります。というか、フランフの場合、所詮結局それぞれの研究家がそれをやりますけれども、やはり歴史家である限り、単にある意味でその出来事、全ての出来事を明らかにできるわけではないので、どういったような出来事に注目するかこと自体もすでにある意味でその因果関係を作るようなことであるので、必ず研究家、歴史家がそういったようなことに入っていきますけれども、いろいろその正式というか大体その論文などを書くときにそういったようなところを非常に、でないようにしておいて、もう全く誰も、歴史家が、ひるかのように、単純にその史実を並べて、で結論を出せないようにするようなことが良いというようなところがなくはないかもしれません。それはともかく、まず、ここで、言いたかったのは、そのヘロドテス、ヘロドトスですね。ヘロドトスから始まった、歴史学は、そういうような、現代までつながってきますが、やはり、調査することであって、で、一定の史実を確立することにあります。で、次なんですけれども、そこでマフ氏も指摘するものなんですが、自分
私たちは人間限られた力で間違いやすくて、いろんな間違いなどを犯したりしますけれども、そうだからある意味でその本当に頼れる成果を立てるかという問題が、絶部的にある意味でその絶部的になってもおかしくないようなである種、近代的な歴史学と哲学において結局決定的な結論を出せないような空気もあります。なんか史実についても、いろんなところで何か、確立でき、つまりある意味でその真に対する、なんか恐れがあるというような、言い方もできるかもしれません。真にという言葉は、難しいかもしれませんけど、ラテン語のベリタスになってて、まさに誠ありの、現実のありのまま、古典的な真理の定義は非常に単純なものであって、ちなみにそれはラテン語の良いところなんですけれども、結局ラテン語の、言葉としてですね、もう2000年以上ほぼ定着した、用語がいっぱいあって、でほぼそれぞれの言葉の中身はそれほど、キリスト教化になってから変わらないで、だから学問するために非常に便利ですね。まずその言葉を使うときにどういったような定義をどういうような定義があるかことによって、話は全然変わるので、一体の、安定的な言葉を使わないと時々議論がかなりおかしくなっていくそれもあります。例えばちょっと話余談なんですけども、啓蒙思想家たち、特にルーソーはまさにそういうようなことを弊害を起こします。つまり同じ言葉を使っているんだけれども、一行一行を細かく見たら全く違う意味で使っているから、なんかそういうようなことをやってある意味でごまかして、自分自身が気づかないかもしれませんけど、やっぱり定義が全く明らかになってないから、同じ言葉を何度も違う意味で使うことによってとんでもない結論を結局は出します。それはもうある意味で学問の否定だと思いますけれども、やっぱり学問の出発というのはまずその定義じゃなければ、何も始まることはできないと思います。定義というのは結局私たちが限られた、理性を持っているから、できる分野をいわゆる区切って、その分野の中に、正しいことが言えるということになりますね、学問というのは。制限された範囲のうちに、それぞれの学問が一定の真理があるということです。歴史なら、史実を明らかにすることにおいて、一定の、真理を確立、できるという前提に立たなければ、もう学問をする意味がなくなるわけです。で、古典的なベリタスの、つまり真理の、定義は、それはちょっと哲学的になりますけれども、簡単に言うと、知性を前提にします。つまり、ある知性、基本的には人間の知性が現実をありのままに評価しているときに、この評価、断言、判断は、正しいと古典的に真理だと、正しいと真理だと言っていました。
そうちょっと、5ページのちょっと5ページのマフージの、意味をちょっと読み上げます。ここで研究あるいは検討とあえて使わないことにして知識と言おう。確かに歴史という言葉の語源は調査であることは出身の通りだが、手段と目的を混同するわけにはいかない。大事なのは研究が達する目的と成果である。成果のない歴史学なら、そもそも我々はなぜ歴史をやり出したのだろうか。そして歴史学の目的は条件付きでありながら、過去での真実を確立することにある。というのも知識といったとき、いわゆる正しい知識という意味で使うから、つまり事実、真実と一致する知識という意味で使う。だから歴史学はこの意味で過去の間違った表彰、偽りの表彰、また空想と理想を基礎にした歴史、あるいは歴史小説、神話、民族的な伝承、あるいは教育向けの伝説、いわゆる国家が小学校から将来の市民である民法の霊魂に教えたたき込む精神などと対峙する歴史学となる。つまり歴史学は正式、東洋でよく言われているその正しい歴史と書いて正史ではないわけですね。その正式な歴史ではなくて、単純に過去をありのままその自分の力、その力が許す限り、過去をありのままに見ていくということで、いわゆるその不都合のところもあまり見たくないところも含めてということです。それは非常に聖アゴスティノス、聖アゴスティノスは、コンフェッションですね、告白という有名な書籍を書き上げたと思いますけれども、まさにそういったようなところですね。聖アゴスティノスは自分改心する前のまでの自分の人生を振り返って非常に、いろんな悪いことをやったことを、反省して見て、それはなるべく客観的に見ていくように、あるいはその福音にもよく出てくる話で、福音を書いたのは人たちなんですけれども、あるいはその人たちの秘書官が人の証言を書き記したものなんですけれども、福音の中の人たちの行動を見ると、もう非常に恥ずかしいことばっかり描写されているわけですね。もし自分を美化しようと思ったのなら、そういったような不都合の事実を消したはずなんですけれども、でもそれをあえてやらなかったのは、自分のその名誉、あるいは自分の、あるいはその自分だけじゃなくて、自分の一族、あるいは自分の国の、名誉などをもちろん、尊敬しなければならないんですけど、でもやっぱりそのわざと、過去の事実を隠したりするなどは何のためにならないということを、深く、納得しなければまともな歴史学はできないんじゃないかという、話だと思いますね、ということで、そこで言ってたのは手法があって、それは大事なんですけれども、今は非常に現代の歴史学はその方法において非常に達者ではあります。しかしながらやはり目的があります。その歴史学をするのは事実を明らかにするためであって、そしてエロドテスもそうだったように、でもあとその
革命以前に普通の歴史に対する考え方でしたけれども、教訓を得るためにやってきたわけですね。なぜかというと、その歴史こそ、歴史は何であるかという問題ですけれども、やはり、自分自身の人生においても、最初、歴史の第一歩は、記憶ですね、まず。で、記憶と同じように、歴史も、機能しているとは言えます。つまり、自分はどんどん年を取っていくと経験を、詰めていきます。詰めていきますけれども、記憶は全てを、人は全てを記憶するわけではないですね。まず選別します。忘れるべきことと覚えておくべきこと。その多くのは結局、自然に、やられてはいますけれども、でももう全てを記憶できるわけではなくて、つまりやっぱり重要なものと重要ではないものがあります。時々、能力の欠陥でとか、あるいは欠点でとか、障害も生じることは、考えられますけれども、普通ならば、そうではなくて、まず記憶するかどうかで、あと意識的に自分の過去を振り返って、やっぱり因果関係をつけますね、普通に。そして、あと経験を積めていけばいくほどに、これからの人生においても、それは、種と糧になって、何をすべきか、してはいけないか、経験に照らして、H というか、賢明になるために非常に、素材になります。で、歴史において、過去には、歴史という学問は、第一、かなり大きな学問、その位置づけとして、神学と、哲学と法学、神学は西洋では、古典的な西洋では神学は上でしたけれども、あとは、哲学と法学は並べてて、で、その次はすぐ歴史学ですね。歴史学はことに為政者の、統治する人々の学問であって、なぜかというと、そこでもう膨大な経験があるわけなので、自分で生きることのできないいろんな、教訓や、ものがあって、さらに言うと、自分に置かれた一族、地方、国、世界の歴史を知ることにおいて、それぞれの人間関係はなぜこういうふうになっているか、なぜ紛争とか起きているか、なぜそういったようなことがあるのか分かりやすくなってて、そして行動に、政治家は行動するものなんですから、行動を決定するときに何をすべきかすべきではないことを決めるために非常に助けになるわけなので、伝統的に歴史学はずっと為政者によって、使われたわけですね。現代もそれは変わらないはずであって、よく大学の方で社会のための貢献とかそういうような、今、言い方は、されてはいますけれども、まさに、そこにあると思います。表現は別として、やはりそういった今でも自然にやっぱり役立つ学問であるようにどうしてもやっぱり、必要となっていきます。でもそれを何であるかを考えなければやっぱり難しいですね。で、それでちょっと、時間が経ってしまったので、最後に、2つだけ、2点だけちょっと、について確認したいというか、勉強したいなと思います。一つは、
自然法という言葉というかその歴史学と哲学の関係です。哲学の定義も問題になるかと思いますけど、古典的な定義に由来すると、つまり近代以前の哲学、古代ギリシャに生まれた哲学というものは、人間の理性で把握できる普遍的な原理原則を明らかにする学問だったわけです。つまり、物事の本質を物事の本性、昔の明治時代の言葉を言うと本性ですか、その本質を明らかにする学問であって、いわゆるその普遍的な原理原則を明らかにするということですね。例えばその、人間は人間性と人間性は、その自然法っていうか、そういったような古典的な言葉もありますけれども、哲学では自然法というものは人間の本性を明らかにして、つまりその例えば人を対象にするなら、全ての人々は共有する人間性はどうなっているか、つまり例えばその知識をやるときにどういうふうに人間が物事をしているか、あるいはなぜというかその基本的にどういうような存在なのか、例えば必ず死ぬとか、生まれて生きて死ぬとか、そういったような、ある意味で基準単純なところでもありますけれども、ある意味でかなり難しいところでもありますけれども、誰でも本来ならば結論を出せるものは哲学だったわけです。もう近代以降はもう全くその意味が変わったのであれなんですが、今のちょっと紹介したのは、大雑把に言う、古典的な哲学だったんですけれども、一体、人間性というその例えば人間特に中心として人間に変わる本質を追求するのは哲学だったんですけれども、で例えばギリシャの、特にアリストテレスだけじゃなくて、でもいろいろその、絶対的な神がいるという結論に至ったわけです。例えば哲学で神学ではなくて哲学で理論を立てて、でその理論は空想な抽象なものじゃなくて、いわゆるその経験することに基づいてという、だから歴史学と哲学の方法は完全に違うわけです。分野としてもやっぱり違うわけなんですけれども、でもマーフなどを出所したのは、ある時にやっぱり歴史家だからといって哲学を無視すべきではないということです。つまりある程度に最低限の例えば人間性というものは何であるか、結局歴史学は人間の対象にしているから、基本的に人間を知れば知るほどうまく歴史をやっていくでしょうし、逆に言うと歴史をやればやるほど人間はどういうような存在になっているかどんどん分かってくるはずですね。例えば罪人であるとか変化しやすいとか、逆に真理を追求したいとか、何でもいいんですけど、やっぱり歴史をすればするほど人間という存在をどんどんしていくところもあって、逆に言うと人間ということは何であるかを知れば知るほどまともな歴史を見ていくことにあたってまともな評価もできるんじゃないかということで、そこで健全な哲学が非常に役立つかと思います。いわゆるその狭い資料だけに基づいたものだとして、ある意味でその資料の裏にある、その人々が存在しないかのようにするとやっぱり無理があるわけですね。やっぱりまず歴史学者が使っているのは
資料なわけです。それはもちろんですね、その過去の記述を知るためにほぼ資料しかないわけなので、時々高等な伝承もあるかもしれない、あるいはその発掘されたその建物など他のものもないわけではないんですけれども、それも活かせますけれども、でも資料を通じて、その資料というものは道具であるんですけども、でも結局その歴史家の本来の興味はその資料自体ではなくて、その資料が語っている歴史史実であるはずです。いわゆるその資料の裏にある本当にあった出来事ですね。いわゆるその、実際にあった出来事ですね。いわゆるそれぞれの過去の人々は実際に存在して、そして資料を残したりして、その手がかりを残してくれたんですけれども、で断片的なのでそこで歴史家の仕事なんですけど、でもまずそれぞれそういったような資料を残したのはやっぱり人々であって、で人々であることによって今の人々と変わらないわけですね。人間性として思想とかいろいろ変わったりするかもしれませんけど、やっぱり生まれて死んでそういったような健全な哲学が教えられるところがあると思います。それは1点目でした。で、2点目なんですけど、それで終わります。出来事は何であるかという問題です。その論文の中にもいくつかの先輩たちの理論を紹介したんですけども、そのうちの2人は、もう亡くなられたジャン・デ・リゲリ、もう1人、ルク・ペティがいますが、特に20世紀に入ってからフランスの歴史学においてかなり出てきた、流れとして歴史学を非歴史化するようなところで、つまり過去の人物を見ないで出来事を無視して、いわゆるその社会構造とか、そういったような、経済学だけとかでももはや出来事がないかのようにする。今代表的なのはその90年代のフランシス・フクヤマはその歴史が終わった、唱えた、学者がいると思いますけれども、フランシス・フクヤマ、歴史の終焉ですね。それは象徴的というか、出来事がもうなくなったかのように、で問題はその出来事に対する、態度ですね。つまり歴史はやっぱり出来事を対象にしているから、出来事を無視したらもうどうやって歴史学ができるかという問題になりますけれども、で出来事は何であるかというと、もう実際にあった事実であって、で、不都合の出来事だったとしてもあっただけという問題ですね。例えばその殺人があったのなら殺人があって、それは隠蔽できるかもしれませんけど、でも殺されたい人は殺されたわけであって、同じように例えば第二次戦争はあって、それを否定しようとしても否定できないし、あるいは戦争はずっとあったよう、どこでもいつでもあったような歴史事実があって、それを言うのは戦争主義になるわけではなくて単なる事実であるというのは、何でもいいんですけれども、でも出来事があって、そしてもう一つはその出来事が、個人的レベルだと私たちの人生を変えて、例えば結婚して、あるいは急に親戚が亡くなって、あるいは病気に急になったりして、あるいは戦争が起きて、兵士になるとか、何でもいいんですけども、やっぱりでもあと、個人レベルだけじゃなくて地族の、
全てを変えるような、あるいは国を全て変えるような、あるいは世界を全て変えるような、いわゆるその出来事がやっぱり、結果が重いから覚えます。全く、結果のない、出来事は、どうでもいいというか、歴史家が見なくても良いわけであって無視してもいいかもしれませんけども、まずその出来事が大きな結果を出せば出すほどもちろん重くなって現代を理解するためにも、そして将来に向けてどういうふうに行動していけばよいかを知るためにも大事になってきます。で、自然に歴史の中に結局そういったような大きな出来事が中心になっています。で、出来事を見ていくと、あと、その先ほど申し上げた因果関係というところなんですけれども、そこは一番難しいところで、だから学問の自由が非常に大事だと思われます。つまり、客観的にそういったような因果関係を見ていこうとする努力の結果、時々やはり不都合の結論が出て、で、自由な学問ができなくなっていると、そういったような結論を言えない、あるいは言っても迫害されるようなことになって、で、結局存在している問題を解決しようとすることは無理というか、その原因を確定しなければ、その結果を、その悪い結果あるいは悪い結果を消そうとして、あるいは良い結果を繰り返そうとしたとしても、その原因を、明らかにしなければ、それはできるわけがないわけです。たまたま時々できるかもしれないけど、いわゆる私たちは理性があるから、その理性を生かして、で、その操作を、し続けていきたいと思います。悪い発表でしたけれども、ご清聴はありがとうございます。5分の休憩を入れて、質疑応答でもやりましょうか。